はい、こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。スターフォースポケットを始めていきたいと思います。さてですね、残り17周ですね。今回は WBC に、挑戦させたいと思います。いよいよ、この馬の、現役時代も終盤に差し掛かってまいりました。これ3000に伸びたな。大根。おっと、グループ各社の本社兼を新本室に集約いたしますか。ちょっと状態に不安がある。調子を回復させないといけない。OKです。さあ、あと2周ぐらいで競争いたしましょう。どうしよう。この週に出すとしたら、まあこれでいいでしょう。大根か。じゃあ普通にこれで、これで WBC に挑戦させたいと思います。いつも通りターフに行きましょう。横乗りでいいよね。はい、残り7分ということで、ではですね、また後で結果を見たいと思います。ではまた後で。はい、どうやら結果が出たようですので、見ていきたいと思います。お酒が、宅飲みだな。3番人気。最低人気か。なんか印もちょっと落ちてる感じがあるよな。チャンスはあるんですけど、あんまりいい感じはしない。なるほど。プラウドサイレンスっていうのはそれかな。で、あとプリンスメーカーか。こちらがライバル馬ですね。
さあ、WBC ターフ出走です。まあまあいいスタートを切ったとは思います。エクラールか、イブンベイも引きますね。ここはさあ外枠を2頭が先行争いだ。逃げ争いをしているように見えるが、果たしてもっと虹の滝が出た。チャンスかこれ。かかって SWBC 出したい。さあ800を切った。さあどうでしょう。さあと伸びていく、順調に伸びているぞ。ルソーが後ろは結構伸びないんでチャンスだ。あとはルソーだ。ルソーがルソーをかわせない。よっしゃ勝ちました。さあこれで2万枚へのチャンスを残しました。傾斜レベルもアップです。素晴らしい。お、イベントでも、おっと、なんかガチャチケットを手に入れたよ。さてと、緑の巻き場をガチャがあったり、あ、今度はもう第3弾ですね。ペルーサ、おっとなんか来るか。おっとさーっとトゥーカッターだ。トゥーカッターってマキバオの馬やったっけ。お、もう一回トゥーカッターを2番目置きましたね。素晴らしい。これも SSR2 つ出ました。これだけ出れば十分でしょう。株券でトゥーカッターを強めましょう。
はい、これで OK です。はい、というわけで、見事、肩のハービン、WBC ターフを、横山典弘に戻して勝利することができました。さあ、もう残り13周なんで、次はもう、SWBC ですね。最後の戦いになります。応援よろしくお願いいたします。応援といえば、チャンネル登録も、していただければ嬉しいです。まだ、されていらっしゃらない方、ご協力よろしくお願いします。また、いいねやコメントなども力になります。ブログ、ツイッターやっております。説明欄にアドレス記載してますので、よろしければ見てください。また、この動画最後の20秒で、関連動画、動画プレイリスト流れます。お時間がありましたら、そちらも見ていただければ嬉しく思います。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。